おい、なんか始まった。オフラインになったと思ったらスコーポスムービー始まった。なんかスキップされた。ムービー勝手に、あ、始まった。なんやねん、お前。パチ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 。バトルパウス。なんかすごい。ノーマットの新しいの出た。んどれ。ファイル E6。ソリスメデューサになったんじゃん。カベイラ、ギリシャ像、カイド、ギリシャ海岸線。今回は古代ギリシャの、まあ、あれか、ギリシャのキャラだからか。ギリシャのキャラっていうか、こいつギリシャじゃなかったよね。どこだっけ？略歴。あ、キプロスな。そうそうそう。今回のバトルパスのアニメーションスキンっていうか、なんか、仕様変わった？ルート。こんなルートだったっけ？これは、家がウェポンスキン、シーズン。これは別にアニメーションとかではないか。あとは、あれ、最終これ あとは、あれは、アタッチメントスキン、ドローンスキン、チャーム、イン。まあでもそのギリシャっぽいあれはよく感じるな。おお、これか。おお、キラキラしてる。アニメーションスキン見っけた。まあちょっと、光輝いてる感がある。こんな真ん中にこれなんだね。いいじゃん。今回、カベイラ欲しいじゃん。カベイラ使っても許される。カベイラ使うの推奨シーズンだから、俺いっぱい使うわ。なんか今回のスキンは結構違和感ないね。これ見て違和感ないねっていうのはちょっと間違ってた。まあでも、ね、いいわ。割と最初にスコーポスのメカスキンもついてるじゃん。ランクに増えてるコインは、コンペティティブコインは、まあなんか、これを使って、そのコンペティティブアイテムとなんか交換とかパックとのパック引いたりとかっていう新しいのがまあ増えるらしいよ。それだね。おー、チャーム結構あれじゃん。好きな人は好きなタイプじゃん。アプデ入ってもバンは同じですね。いやまあ、そのいつもバンされてるキャラクターにアプデが入ってないんでね。そういうとこだぞ。そういうとこだぞ。強いものを弱体化するんじゃない。弱いものを強化するんだ。トロンブースト。うわー。あれ、準備フェーズで使ったら1個消費されるの？これもったいないな。でも、別に、あ、そうか。準備フェーズで壊されないように逃げるべきか。別に使うとき使っていいか。わめー。セキュリティ工事来ない。あ、バルキリー来た。バルカメセキュリティながら。DX12 だと FPS400 安定はしてるな、とりあえず。とりあえず、ああ、キャッスル守りだ。キャッスル壊さんか。オフィス廊下キャッスルいるの。あ、いいよ、俺フラグ投げる。待ってね、バルカメラ曲出す。行くよー。あ、道使えた。うわ、やりきれん。ええー、さあ、牛に負けた。わ、命がけで守ってるよ。え、そのフラグノーダメなの？お前、やばくね？ マジか。あ、オフィスには。ナイス、バルギリシャンだ。あと、武器庫と、
資料奥だな。資料裏。あー、ミス。背中失礼します。ポイント続きまして。バンディットが噴水補強してる。オフィス側どうなってるかな。バルカンって何ですか？バルカン版は PC 側にある PC でパソコンでゲーム起動するときにバルカン版っていうのが昔あってゲーム起動オプションが。それは今回なくなって新しいのに変わったんですよね。まあでもその新しいのがちょっとね、今試してみてるけど、またオフィス3枚守りだ。3枚補強でバルキリーが中にいる。オフィスのカメラ見れる？天窓カメラ。降りてくるのは見てるよ。なんだ。ちょっと見えないんですけど、あ、吹き抜けいる。一応はい。新兵の調整は、新兵の調整っていうかね、感知アラームの調整なんだよね。うん、俗に言う新兵の感知アラームと C4 のセット。あれで、感知アラームのスコアがなくなって、感知アラームが起動した時の。だから、今までみたいに感知アラームのスコアが出た時に C4 を起爆すると、ワンキューできるっていうのはできなくなったよっていう新兵のアプリ。バトルパスはもう実装されてるよ。リロードする。ここ足で壊しといてほしいな。バックでもいける。ビジルがいる。あってある。爆破準備できた。爆
セキュリティにリージョン。上にいる一人。あ、ビジルもいるかもな、上。あ、ビジルが死んでるか。作業中にフロスト。セキュリティにリージョン。現地スモークかな？現地スモークだね。だから上も一人かな、アテナが。多分上も一人。うわ、めっちゃ止まる。めっちゃ隠ついた。あ、上に、あれか。フロス面会した。ああ。ええー、お前の足音聞こえなかったって。あ、作業も一人。作業これでフロストじゃん。税関のアラート鳴ってんのかなんかだな。ナイトラン。あ、上の音かこれ。いや、でもこれ全員隠ついてるのは普通にサーバーのあれだな。お、ミルクさんこんばんは。最近忙しくて見に来る時間が取れないっぽい。おやすみ。ミルクさんおやすみなさい。お小遣い1000円ありがとうございます。また遊びに来てください。おー、めっちゃなんかガクガクする。あー。壁を補強した。こいつの居場所な、結構むずいんだよな。よいしょ。適当にこの辺に置いといて。そういえば敵にスコーポス使い誰もいなかったよね。多分誰もバトルパス買ってないのか。あ、まあいいか。あれ、俺の、おい、誰だ。絶対味方だろこれ。あ、すでに嫌がらせされてるって。たるしかもこれ全員日本ピンだぞ。マジで俺も日本ピンのユーザーに嫌われすぎなんだよな。ユーチューバーって感じ。L 字ドローン仕込まれてる。あった。マガジンを変える。新しいマガジンに交換する。意外と範囲が狭いんだよ。あ、これスコーポス絶対ハンドガンになる、切り替えた時。あ、間に合わない。なあ、あ、タイミング悪い。プロレスで壊される。あ、壁壊した。さっき言ったやろうか。メセツ汁入った。逃げろー。いけ。あー、惜しい。普通にサブスコーポス管理するのむずいよ。
ああ、そういう仕様なんだな。切り替えた後はハンドガンになるんだ。いや違う、なんかサブが初めて、ああなんかサブの初めての切り替えだけがあれだ、ハンドガンになるわ。なんだこれ、普通にこの謎の仕様嫌だ。ビースト階段からだ。エレジドローンもあった。東海上もドローン回りきってる。あ、下から入ってる。ブラジルいる。トロッサーで切り替える。もうラペリングしてる。誰以上ラペリングと二人だな。ナイスカメラ。ラペで入ったな。マガジンを変える。あー、 EMP が。ナイス。エルジータか。これか。アペさんスコーパス動画の時、スコーパスさん駆動音聞こえなかったけど、ライブだと鮮明に聞こえる。やっぱり録画環境、録音環境違うからね。ここにいる。いや、メイン武器だな。勝手にハンドガンになるときあるんだよ。マジでわからん。補強が全然なんかいつも違う感じだ。グラス。セキュリティ入られてんの？引き抜け、イースバイだ。マガジンを変える。
ああ、セキュリティ設定。結構哀愁か。お。どこだ、それ。これぐらいです。あぶね。マグネット準備。イバナ餌に追われる。マグネットが守ってくれる。マグネット。いつでも来い。宴会上、武器庫側かな？どっか、それ。上か。宴会だね。ナイス。新キャラは、打ち合いがとりあえず強そう。使い分けは、なんかまあ、もっと上手くやり方がありそうって感じ。なんか、どこまでアグレッシブにしていいかはね、本当にプレイヤースキルって感じ。内部レート的なの変わりました。内部レートは前シーズンの引き継ぎじゃない？だから今普通に味方も敵もチャンピオンダイヤ隊とかボロボロいるし。やっぱりなんか FPS がガクって落ちるときがめっちゃラグってるな。カクついてる。あ、光った。内部レートさらに正確になるっていうのは聞きました。それはあれじゃない？初期50マッチの話じゃない？リロード50マッチ。初期50レベル上がりたての、なんだ、ランク初めて行くプレイヤーの最初の値を正確にするってやつじゃない？セキュリティ殿。なんか違う人多いか。セキュリティソフィア。東階段ドローンもあったな。打ち込まれてる。L 字ぐらい。PT も一人入った。うちの可愛いのは。ローカロックされてる。ドローンでバレたな。いてあ、開いてないんだ。
ナイスカード。はい、結局ね。クランツされてる。あ、インパクトグレーンなくなってるし、入ってるし。あ、そう。ナイトラ。DX11 って通常と何が違うんですか？ DX11 がまあ通常になるんじゃないか？これからは。11通常、12が進化版になるはずだけど、12が安定してるかと言われたらちょっとデータ取らんとわからんな。一生同じ守りやってんな。相手にスコーポスとかいねえしな。つまらんな。課金しろ。縦が多い、縦が。またバンディットだ。守ってるし雰囲気はないけど、いいよ。ああ、わめんやるわ。マジ使えたね。最初にフラバー投げてもらえばよかった。多分あの机裏じゃない、カウンターにカバーがいるんだよ。有利なポジションを確保する。あ、逃げられた。ちょっと周りのカバーが薄かった。エゴもいんのか。優位のポジションを確保する。入社するとんだな。治療プランター掘れれば割り亀ある。行こうか。中白裏から来る。一人エコーを触って一人が裏か。裏が先来たな。危ねえ。
いやー、ヌックパワー出たエクオドローンにバレないけど、みんなこっちは見てた。あぶねへぇー今撃つ直前に ADS 合わせたけど、この人。いや、フラグトップ君覚醒してない？いや、ドローン見て、バリキュー撃つ前にエイム合わせてから撃ったよね。怖ぁ。チャンピオン対、あたかも普通にこういうプレイやるからな。俺がチャンピオンランカーの実力だ。あ、うちにはチャンピオン対おるから、キャリーしてくれんじゃろ。なんばれ。なんだこのカメラの色。めっちゃ白飛びしてる。こんな色だっけ？非アクティブの時の色やばいんだけど。針を用意する。色消えすぎじゃない？入った。あ、プラント。じゃないか。リージョン抜いてんのか、これ。やばいよ。プラントしてる。あ、今度は暗くなった。敵のフラグトが強すぎた、マジで。お、新しい画面。な、これ。うわ。プレイヤー統括。アンランク。コッパー V。トータルブースト。あ、これ、名声。今の名声ともらった名声か。バトルポイント、経験値、キル数、キルデス、アシスト。で、タブ押すとスコアボードが見れて。お、早っ。